始まりました。新正人と野口純のニコ生ゲームレベル 1。今回は前回できなかった、気配斬りをこれねやりたい、はい、本当に遊ぶ予定となっているので、気配斬りやりたい、僕たちに気配斬りをやらさせてください。よろしくお願いします。やったことある気配斬り？あのね、この前やったの。え、いやなんかあのディアボーイズの本番終わってから、あのなんか貝狩りイベントみたいなのがあって、貝代わりイベント、貝代わりイベント、そう貝拾い、貝拾い、貝拾いするイベントあるんだと思った。貝代わりイベントがあって、それでゲーム対決っていうのがあったの、キャストの子がこれやりたいって言ってくれたやつ、持ち込み企画があって、あ、そうなの、それが気配斬りだった。おもろ、やりたいんだけど。うまい、うまかった？あのね、めっちゃむずい、あれ。あ、むずいんだ、やっぱ。本当やっぱ場所がわかんないから、みたいな。やりてー、マジで。あ、バコーンって行くで、俺。え、やめて。あ、ほんと？やめて。ダメ？絶対やめて。そういうゲームじゃないんだ。そういうゲームじゃない。違う。当てるゲーム。当てるゲーム。そうそうそう。怪我しちゃうから、あれ。そうなの？こうじゃないんだ。あのね、こうなんだ。じゃん。この夏、ハマっていること。私は一つあります。ゲーム？違います。俺ゲームしかしてない人みたいになっちゃってるから。何このやつハマってること。ハマってることというか、やりたいなって思ったこと。やりたいなって思ったこと。そうそうそう。普段は多分あんま思わないんだけど、僕たちもうすぐ夏タンが始まるじゃないですか。はいはい、始まりますね。で、僕主演公演もあるということで、YouTube も結構見るんですけど、あのプロタンさんわかります？結構筋肉すごい人が、あのやっぱ大会出場するときってやっぱダイエットというか絞るんですよ、結構体を。そういうのを見てたのもあって、いや俺もなんか自分を本来の欲、食欲を律しようと思って、そう、はいはいはい、でプラスは運動もしようとか思って、最近食べるものとかに結構気を使ったり、運動を積極的に取り入れてみたり、だから本当に自分家から目的の駅まで歩いてみるとか、普段電車使うところ歩いてみるとか、そういうのがなんか最近楽しくて、やろうと思えば辛いじゃん、でも最近はなんかその目標があるから、ここに向かってっていう目標があるから、すげえ楽しんでやれてる感じはある。うん、熱中症だけは気をつけて。そう、ありがとうね、お前優しいな。って感じかな。なんかない、ハマってること。ハマってること、あ、けど映画見に行った。映画館に。ってことでもないけど。え、あのさ、一つ聞きたい、私は前から思ってるけど、いつ一緒にゲームしてくれるの？そこに関して。じゃあ、やろ。え、ちょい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 、ちょっと待って待って待って、え、じゃあやろ。じゃないじゃん。じゃないじゃん。だって忙しいんだもん。違う、この人、誘ってよ。忙しいんだもん。ずっと待ってるんだけど、俺、誘ってくれよ。全然誘ってくれないから。誘ってよ。俺は誘ってるよ。何時にやるからって言って、ちゃんと。本当に、分かった分かった、じゃあ今度言うわ、じゃあそれじゃあハマってもらって一回、それにこの夏、ハマる。分かった、それじゃあ目標にしていこう。あの、今年の夏は、ゲームに没頭します。なんて、俺悪者になんないから大丈夫。夏バテにはこれ、新正人野口純の夏飯。飯じゃないんだけど、夏に食べたいアイスと冬に食べたいアイスってない？ある。あるよね。ある。あるよね。あるよ。あるんですよ。あるんですよ。皆さんありますか？僕夏はガツンとみかん。ああ。これ冬もなんだけど、パピコ。わかる？パピコは冬。冬だよね。でも夏もいいのよ、あれ意外と。あ、そうなんだ。いろんな味出るから、あれ。はいはいはい。ぶどうとか。逆に冬は何？え、違う、冬がパピコで。ああ、そうなんだ。夏はスイカバーとか。ああ、ね。美味しいよね。あの、セブンイレブンの。マンゴー。違う、違う。まるでマンゴーを食べているかのようなじゃないんだ。あのシリーズじゃないんだ。あのシリーズじゃなくて、温州みかん氷っていうのがあって、かき氷みたいなやつってこと？そう、こんぐらいのかき、下が氷で、上があの冷凍みかんみたいなの乗ってるやつがあって、あれか、あれを絶対食べてる。あれいいね、確かに。今家にある。家にある。これね、そろそろ本当にあのみんなうますぎて、そう、俺らランキングあんま入れてないのよ、頑張っていこう。頑張ろう。いいよいいよ、いいペースよ、いいペースよ。待って、これミスったかもしんない、これ。にゃーん。にゃーんって、にゃーん、これミスった、にゃーん。あ、いいペースよ、いいペースよ。はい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 。お前、お前どけ。よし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 。やばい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 や
いやえおやべ、野口のスコア99,300、シン117,400。やばっ、これ乗ったんじゃない。え、あ、待って、あなんだよ口悪なる急に全然やん、なんだよなんだよ今回のシチュエーションこちらです。どんどん、猫カフェで猫と遊びながらキュンキュンセリフ。オッケー。 お早いよね、毎回毎回、うん、それじゃあいきますか、はい、キュンキュンセリフまで3、2、1、どうぞ。あ、猫ちゃんこっちおいで、あ、こっちおいで、おいで、はい、おいで、にゃん、なんつってどうですか、なんか納得いかないですね本当に、なんで、うん、あんまなんかにゃんしか言ってないじゃん、うん、これ真偽だね、真偽、うん、いや、刺さらなかったみたいです、あんまり、あんまり刺さらなかった6月はジューンブライド、素敵な花嫁に愛を誓ってキュンキュンゼリー。いや、とうとう結婚か、とうとう結婚か、そこまで来たか、やっぱ今まではさ、うん、先輩後輩とかさ、うん、だから俺は考えてたのよ、ストーリーを。そろえ、中の人もしかしてえ、中の人、まあ、そろそろ結婚かなと思って、一発ここでダメだよ、笑いに走るとかそんな、なんかなんていうの、ダメだよ、うん、そんなこと考えるの。別にそんなさ、猫カフェでさ、うん、なんか猫に相手してもらえないとかさ、そういう、うん、な低レベルなボケに走るとかマジでないから。そうだよね、から、うん、そうだよ、なんだっけ、グサ、愛を言えばいいんでしょ、愛を誓う、愛を誓うのよ、うん、このシチュエーションってことでしょ。そう、一人何役もやるから。え、え、すごっ、お前すげえ役者みたいだ一応役者やってる、一応ね一応役者やらせてもらってる。マサのキュンキュンゼリフまで、うん、3、2、1、あなたは愛を誓いますか。はい、あなたは愛を誓いますか。はい、結婚だね。そうだね、なんか人前に立つのちょっと恥ずかしいね。そうだね、今更これから一生一緒にいてくれや。あれ、はい、誓いのキスを。あれ、あ、結婚を認めます。ちょっと待って、キルリン押すタイミングむずすぎたよ、うん、一個だけ聞いていい、うん、神父さんいる大丈夫、結婚だねって言われた浜辺的にはさ今見てほらコメント、ほぼシークだったほぼほぼ